はい、こんにちは、タイデンです。今朝中古屋さんで、マイクロエースのね、これですね、これギハ58の東北地域色の3両セットですね。こちらを購入しました。こういうやつでね、もう連結機もあの低Nカプラーかどうかわかんないけど、そういうタイプになってました。こういうやつですね。普通のアーノルドじゃないやつ、若干連結しづらかったけど、これがモーター車で、ここにタンクが、水タンクがあるやつで、キハ58で、キハ58がねモーター車だね。あとはこう水タンクがこうないやつだね。ね、キハ28ですね。もともとはあの急行米城とかね、ガスさんっていうね、あの前トミックスで出てたね急行のやつが、その急行がなくなって、こっちに転用というかね、この色に変えられたみたいですけど、はい、これまああのお店でね、中古屋さんで1万400円の値段で言ったけど、結構またいつも あの主任さんみたいな人におまけをしていただいて、結構安く買いました。でこれ同じものを、まあ、こちら新品だと思うんですけどね、新品で19,480円よりということでね、こういう値段がついてます。あとこちらが同じお店で購入しましたフィニアですね。フィニア、はい、ギターの人が2人とね、はい、で初音ミクなのかな、これどうなのかな、そういう系列だね。初音ミクかどうかわからないけどね、はい、こういうもので、はい、でこちらの契約書、はい、442,869円ですね。これが何かと言いますと、一つはあれですよ、この、ソニーの FDR-AX700 ってやつですね。こちらのソニーのビデオカメラですね。こちらとですね、あとですね、液晶テレビはね、いたいよ、この X9500G ってやつのね、55型にしました。だいたい20万ぐらいね。うん、あの有機のテレビか、まあ、65型にしようか迷ったんだけどね、まあ、とりあえず、20万円前後って、まあ液晶で65型になると30万ぐらいでね、まあ、で55型で有機っていうのも、30万ちょっとぐらいなんでね、今回はちょっと遠慮して液晶テレビの55型に しました、はい、これでトータルが44万円ちょっとですね、はい、であとは、プラレ、はい、タイでね、中央駅大和路さんでしたっけかな、あの323系のね N ゲージのねやつが買ったよっていうのをね見て、前から欲しかったんですけどね、あれをポチっちゃいまして、その ついでに、E235 系の山手線の N ゲージもね、トミックスのやつでねポチっちゃったけど、一足お先にこちらのプラレールの、レールデアクション E235 系山手線っていうのを買ってきちゃいました、はい、値段が4,000円ぐらいでした。あ、4,000円、ここに、はい、4,000円ぐらいでした。セールで4,000円、うん、安いのか高いのか分かりません。であとは、こういうやつですね、洗車場ですね、はい、はい、でこれ600円ね、普通の付箋のカーブレール4本入ってるね、はい、これ700円です、はい、なんかこういうのも売ってました、
はい、買っちゃいました。はい、60周年ベストセレクションセットですね。はい、ダレール60年。これいくら、いくらかな。あ、これが大体というよりか4980円です。はい、こんな買い物をしてきました。なお、ビデオカメラと55インチのテレビは21日に配達してくれるそうです。あとお盆のね、お盆の準備とかもして、さっきからお盆ってちょっとね、お墓参りとかねしてね、はい、でまあ静岡の方のね、日帰り温泉でちょっと赤すりとかをしていきたいと思います。はい、ありがとうございました。